今日は、ウズベキスタン、中央アジアで大人気の、サラダ、アチチュークの作り方を説明します。玉ねぎを切ります。切ったらボウルに入れます。はい、次はトマトです。トマトも細かく切って入れていきましょう。あとはパクチーとバジルですね。で、辛いのが好きな人は、唐辛子を切って、はい、こちらが、これまで切ったものを入れた状態です。ここに、バンクンの塩と胡椒を少量入れましょう。はい、かき混ぜ終わったら完成です。これがサラットアチチュークです。しかしアチチュークという料理は家でゆっくり食べるだけではありません。外で簡単に作ることもできます。外で作るならこれぐらいの料理でもできます。外で作るときはまな板も使わなくてきゅうりも同じように切ります。はい、野菜が切り終わったら、バンクンの塩と胡椒をかけます。ラオスではどこにでもあるチェオボーンですね。はい、これがチェオです。まあ、辛いので好きなだけ入れるようにしましょう。はい、しっかり混ぜ終わったら完成です。暑い時はアチチュークを作ってみたらいかがでしょうか。ありがとうございます。แซ่บได้ไว้งาม ガムガム。 ๆงามแล้วกินเลยแซ่บแซ่บแซ่บ ขอบใจ。อร่อย